どれくらいのペースで連絡取り合いたいですか、やっぱり。私全然連絡取らないんです。ねえ、なんかこう、いや、なんか信頼関係だから、あの、もちろん会って、会った時に昨日何してたのとかは聞くけど、今日何やってたのとか聞くけど、その時ってお互いもうプライベートだし、なんかそんなにしつこく電話をして何やってるの、どこにいるのって聞いたところで、っていう、てか私もそんな忙しくて携帯見てないので。じゃあ自分もそんなに返さないんですね。全然束縛もしないですし、じゃあだからそれぞれこう自立した関係でいたいが、いたい、そうですね。なるほど。じゃあまず放任主義的な放任主義的な、フリーダムな感じですね。一緒一緒、ね、それでも一緒ですか。水さんも、なんか束縛しそうじゃないですか。いや、1ヶ月に1回ぐらい連絡取って、会う日だけしか連絡しないし、意外、自分から電話したりメールとかしたことない。むしろ LINE 既読無視みたいな状況。意外、意外。え、それでも逆に寂しいとかって男子の方から言ったりしません？向こうから言われそうですね。いや、だから確かにその男性の方から女子みたいなことは言われ る、 あ、なるほど。俺のこと本当に好きなのとか。めんどくさ い、 いめんどくさい、バッサリですね。いやいや、でも男子をね、不安にさせるって大事ってね、なんか聞きますけど。いや、だからね、逆にやっぱ男子目線から言うと、まあ今日ほぼ女子会みたいな感じで、そうですよ、男子の意見を言わさせていただくと、はい、やっぱりね、連絡ないってのは寂しいですよ。あ、でもすごい取られそう。ねえ、そう、アリコンさんすごい見ちゃそう。あるんですよ、さっきも、はい、楽屋で、うん、結構11時間あるじゃないですか、今日。わりかし泉にまめにメール打ってますけど、うん、奥様に一切返信がないって。そう、女子の方がね、結構これはどうなんだと。アリコンさんのつぶやきみたいになってるんですか、じゃあ。確かに。だからね、やっぱ男の方が逆にまめな人が多いかもわからない、そうかもしれない、今のご時世からね。だから、あの、だから今のドラマだと珍しいですよね。彼からだって返信が全然ないって言ってるから。ねえ、そうそうそう。さあ、ね、そしてそんな中、はい、ちょっとどうなんですか、教えてもらっていいですか。恋愛してるの、むしろ。いや、彼氏いたことないんですけど。あ、じゃあ大丈夫です。ちょっと聞いてもらって、ちょっといい、ちょっと合コンとかでその知り合う男性がいるじゃないですか。はいはい、で、付き合うような流れになったらいいなと思ったら、私めちゃくちゃします。お、もう、え、おはようからお休みまでとか。そうですね。ええ、いや、もう帰ってこなかったら、もういろんなつてを探って、こう、何してるか知ってる。いや、仕事中、あ、なるほどみたいな。怖いそれ。え、まさかフェイスブックで今なんか更新したとか。ブスはそうなの。ブスはそうよ。あれ、これ聞いてください、ブスは必死なんです。そうなんですよ。いや、本当に不安だから、すっごい LINE とかしますし、でも傷つきたくないから誘う時とかは当日言うんですよ、うん、今日どうって、うん、だったら、あ、予定あったのかもって断られてもあんま傷つかないから、うん、その代わりガンガン連絡します。いや、こじらせてますね、これは。ね、その結果、男性からの反応ってどういう、確かに、ね、あの、いつの間にか LINE ブロックって、うん、ほら、やっぱ疑ってない。パターンが多いですけども、はい、でもこのやり方でやっていかないと不安よね。いや、だから普通に過ごしてたら何もないんで、自然恋愛が難しい、難しいんで、こっちからこう、うん、種をまいていかないと、仕掛けていく。でも偉いですよね、なんか、うん、ま、ただただ待ってる女とかいるじゃないですか、はいはいはい、確かに、はい、それよりは全然いいと思う、うん、努力に。でもさ、その何にも連絡しない間、どんな気持ちなの、うん、そうそう、どうやって過ごすんですか。どういう精神状態で入れるの、はい、うん、それがすごい。え、アンジェリカさん、どんな精神状態で待ってるんですか。え、待ってるも何も別に、そんな夜になったら自然と向こうからお疲れ様ってメール来るが、お疲れ、今日こんな感じだったよ、俺はこんな感じだったよで終わりです。なるほど、なんか随時、何とも思わない、随時連絡とかは、うわー、でも余裕がありますね、あと女子といる方が楽しい時もないな。なんか男がよくなんか男だけでいる方が楽しいから彼女とか連れてけへんみたいな人もいるけど、女子もそうで、結構そのガールズトークしてる時も、それもそれでね、そう、全然寂しくない。なるほどね。だんだんこの4人が僕ガールズに見えてきました。なんか羨ましいと思います。でもこうやっぱりそういう妄想って大事じゃないですか。楽しいですし、自分でハッピーを引き寄せるじゃないですか、そういうのって。だから大切だなと思うんですけどね。でも現実でもなんか欲しい。欲しいですよね。なんかお食事会呼んでください。全部持ってかれるから。そっか、全部こっちに行っちゃう。はい、それではですね、ちょっともうゲストの皆さんにちょっとお聞きしていきたいんですけれども、まあ今回これだけ女子集まってるので、まあガールズではそれぞれ個性の違う、まあ4人の友情描かれてますけど、まあやっぱ女子の友達っていいですよねっていうね。で、その普段ガールズトークってあるじゃないですか、いわゆる、それで何喋ってるのかなって。あ、それも知りたいですね。で、やっぱ男性と気になると思うんですけど、はいはい、もうちょっと今日はぶっちゃけで教えてもらっていいですか。わかりました。ガールズトークで何を喋ってるのか、ね、
じゃあアンジェリカさん、何で喋ってるんですか。でもなんだろう、普通にでも、うん、あの最近知り合った男の子の話とか、もう全然するし、例えばこう、まあ、女の子だけにしか言えないような相談だったりとか、うん、かな。あと過去の恋愛の話で盛り上がって、実はあの人こうだったんだよねとか、その時言えなかったけどとか。一番俺たちが震え上がるやつです。一番怖いやつですね。やってますね。でも、うん、メンズの話が一番盛り上がるんじゃない。恋バナ、やっぱり恋バナなんですね。だと思う。どういう方と集まるんですか。私ですと、いや、普通の一般の友達です。もうあの高校生とか中学生の頃からの同級生のグループがあるので、その子たちと私がお仕事休みの日にこう集まって女子会をします。いいですね。みそのさん、どんな方と集まるんですか。うちもやっぱりみそのの妹分 B 型の会っていうのがあるので。何それ。面白い。いや、もう B 型ばっかりが集まって10人ぐらい、まあ、グループラインもあるんですけれども。でこの間なんかはそのラブホテルに、ラブホに、あの女子会プランっていうのがありまして。最近ありますよね。矢沢と菊池亜美とアイドリングの3人で、しかもあのバレンタイン前日とかに3人女子ですごい、うん、ハニートースト食べたっていう。可愛い。それでなんか裸見せ合おうみたいな。っていうか、そのアレミと矢沢がちょっと、お姉さん裸見せてくださいよみたいな感じのとかがあって、そうだからお風呂とか一緒にお風呂も入ったけど、お風呂入る前にちょっと全みんなで脱いで、そのどんなこれ以上あの喋りすぎとかね、過激になっちゃうんで、ちょっとそろそろね、危ないぞって、危ないサインが出てまいりました。終わりの時間が近づいてまいりましたので、皆さん一言ずついただいてもいいですか。はい、もう40秒、どうしましょうか。じゃあ代表してアンジェリカさん、はい、お願いします。じゃあもうこのガールズの魅力、はい、そうですね、すごくリアルなあの映画だと思うんですけど、同じような悩みを持った女の子も多分多いと思うので、共感したりとか、あ、やっぱり自分こういうところ行けなかったから直そうとか、なんかいろいろ見える映画だと思うので、ぜひ皆さん見てみてください。はい、ありがとうございました。それでは皆さん、はい、これで以上になります。そうですね、じゃあタンポポのお二人、そしてみそのさん、そして道端アンジェリカさん、スペシャルゲストでございました。どうもありがとうございました。